雪原をかける純白の冒険者、シベリアンハスキーはその美しいブルーアイと優雅な毛並みで人々を魅了します。元気あふれる性格はまさに冒険心の象徴で、一緒にいると自然と笑顔が生まれます。もともと厳しい寒冷地で丈夫に育った犬種で、その遊び心はチームワークを重要視する本能から来ているのです。研究によれば、ハスキーは活発で社交的な性格を持ち、孤独よりも仲間と過ごす時間を大切にする傾向があります。また彼らは非常に知能が高く、効率よく訓練することで驚くほどのトリックも学べます。その無邪気さと忠実さから、多くの人がハスキーとの生活で絆を深めています。どこまでも駆け抜け、自由を愛するその姿には、誰もが心を奪われずにはいられないでしょう。シベリアンハスキーと共に迎える毎日は、まるで新しい冒険が始まったかのような興奮に満ちています。